はい、というわけで今回は簡単パウンドケーキの作り方をご紹介しました。でパウンドケーキの名前の由来って実は小麦、卵、バター、砂糖、これらが全部1パウンドを入れるケーキだからパウンドケーキって名付けられました。なので今回は全部 100g 統一でやってるので、すごくその分量が覚えやすいレシピになってます。で作り方は実は2つあって、1つはベーキングパウダーで膨らませる方法で、もう1つは卵を膨らませてそれでしっとり仕上げる方法で、今回は後者を選びました。で後者の方が膨らまないとか苦いとかそういう失敗が少ないので、かなり作りやすい形になってます。ではちょっと味見をします。いただきます。幸せ、香りがクッてきますね。ということで今回のレシピぜひ試してみてください。でこの動画がいいなと思ってくださったら、ぜひチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。ではご視聴いただきとても感謝しています。ではまた。ひよこちゃんクイズ、ベベン。
ということで、今回このひよこちゃん、僕の動画のあるワンシーンに出没しています。で、どこのシーンに出没しているか、ぜひ探してみてください。で、もし分かった方はコメント欄の方にぜひひよこちゃんの居場所を記載していただければ幸いです。で、答えは次回の動画で明かしていきますので、ぜひ次回の動画の最後に答えを確認していってください。ということで、ではまた。